はいどうも、ご視聴ありがとうございます。ハム太郎でございます。まず志村太超重力場で超ダメージオール厳重キライム底力、まあできれば志村太は志村太で動画を撮ろうと思っておりますが、とりあえず使っています。山崎下がる麻酔 L 超重力バリア、魔封じガス、魔封じとカウンターキラーがゲージですね。だからダブルキラーが行きやすい不動明やっていきましょう。まずヨーヨー弾 ×3。 おお、やっぱね星5なんで威力自体はそんな高くないんですけど、まあ削りにはちょうどいいね。友情コンボに関しては志村隊はね、ウォールブーミングバレット、これ砲撃型なんで全然軽く出ます。なので、まあ、志村隊の友情コンボをがっつり使いながら、ボスには殴り、ボスの殴りは山崎さんにお願いして、っていうパターンになるかと思います。使っています。で、ね、気になってるのが、卵焼きとアンパン。何それまあ、原作読んでるんで知ってるんですけど、まあ、とりあえずね、志村隊の方は敵に多分投げるんで、パンドラの進化の SS とか、あとは、ラウドラの SS みたいな感じで、多分直線上にいるキャラに対してぶん投げだと思います。山崎はね、最初に触れた敵にアンパンをスパーキングなんで、ねえ、どうなんだろう。まあ、とりあえず、ボスに当てた後駆け回る感じかな。イメージで言うと。はい。とりあえず、ま、どうしは処理完了。すごいね。魔封じがあるんで、別に全然普通に倒せますね。今これキラー効果もちろん乗ってないんですけど、あ、ごめんなさい。フォールムービングパレット触れた方が早かった。これ攻撃食らえば、カウンターキラー乗りますから、ダメージ痛えな。HP はね、星5の艦隊なんで、6万9000しかないんで、そこはご了承ください。すごい痛いじゃん。あ、そうで、志村隊さん。そう、志村隊さんは、底力だよ。底力があるんで、HP 削られてきたら、がっつりボスを削ってもらおうと思ってます。まだね、マインスイーパーが発揮できてないんで、もうちょっとね、火力上がると思うんだよね。L ですからね、マイスイの。だから簡単に言っちゃえ、星5でいうところ、星6でいうところの織田信長と同じアビリティに、さらに魔封じのカウンターキラーがついてる。あ、ミスった。これは無意味だな。そしたらね、できるかな。あ、ミスった。タエさんをね、こう、うまい具合に配置して一発で一直線上にいるキャラに対しての弾掛けで処理しようと思ったんですけど、これは失敗したな。多分合ってると思うんだよね。おお、威力は、70万、50万、50万。一番最初の敵に対してもうちょっと威力が上がってんのかな。さあ、そしたら、麻酔 L の、魔封じ。おお、強え、処理した。いいね、しかも結構スピードもありますね。超重力の恩恵がすごい。同じようなアビリティだと、結構前にセーラームーンコラボで、セーラービーナスじゃなくてセーラージュピターか。ジュピターが持ってたんですけど、あの子もね、砲撃型の電撃を持ってるんで、まあ、不動明王回でやってみたんですけど、不動明王か、普通の。不動明王でやってみたんですけど、最近の星5ほんと強い。マジか。ウォールムービングパレットきっちり刺さるね。さあ、そしたら、ステージ4やっていきましょう。全然今んとこ、問題がない。使ってて。ここで卵焼き使いたかったな。まあ、削ってもらって。倒しちゃう。おお、倒しちゃった。てか、ボスにも結構与えてる。いいね。あ、ミスった。ちょっとミスりました。今、本当は、隙間でやったんですけど。3P の場所ってそんなに良くねえんだよな。お、行った。おお、やっぱり倒した。
そう、懐かしい話ですけど、不動明王はここに配置しとくと、次も同じようなことができるんで、まあ、今更不動明王会の集会、不動明王の集会してる人いないかもしれませんが、おすすめします。あ、ゲージミスった。そう、ゲージミスっても嬉しいよね。超重力バリアとマインスイーパーいる生きてるんで、安心して引っ張れる。とりあえず、攻略通りね、ちゃんと右から倒していきましょう。タエさんは、底力が出てれば多分今ので処理できたんで、まあ、火力が高いよね。十分十分。次で回復が来るんで、ここで倒したいな。アンパン投げてみるか？いや、ボスですか、ボスで。オッケーオッケー。弱点反対いっちゃったか。関係ねえ。超強え。マジか。はい、ボス来れましたね。全然問題ないです。ただ HP が低いんでね、そこはまあご了承ください。別にこのクエストは星5制限とかないんで、普通に星6積めるんですけど、まあ1体使ってみたらいかがですか的な感じです。でさっきレーザー当たったんでカウンターキラーが乗ってるんで、使ってみます。パーキン。おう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 。お？マジで？最後に画面全体にダメージいきますね。あのアンパンマテルの瞬間が。何今の？超強いじゃん。マジか、そこまで強い？雑魚処理に強すぎでしょ。え、最後のダメージどんぐらいいってたんだろう。まあ、多分そんな、がっつりダメージ入ってないと思うんですけど、最後のアンパンってところ、全然ハマれねえ。あ、ハマったハマった。いや、強えぞ、山崎。原作だと、まあこんな感じのキャラなんですけど、モンスターストライクだとやばいね。さすがコラボの星5は強い。はい、ラスゲ来れましたね。投げてみよう。ほい。防御弾。お、いいね。防御弾嬉しいんじゃないの？これ SS 打ったら、狼いっちゃうかな。狼いっちゃうな、これは。3ピンの SS 打ってみましょう。スパーキン。これ停止するまでアンパン投げ続けるのか。14万、あ、14万か。威力はそんな高くないんだね。ほい。勝った。最後、地雷を全部見しながら、底力マックスでいきましょう。ほい。全然上勝った。マジか。え、強い。アンパンの SS がギャグかと思ったんですけど、思ったよりだいぶ強いですね。というわけで、山崎下がる、使ってみました。身の強化一切なしでこのスペックなんで、これラック90作った方がいいんじゃないの？本当に。多分今後の使用率も結構高いと思うんで、ぜひおすすめですね。ご視聴ありがとうございました。アム太郎でございます。よろしければ、チャンネル登録よろしくお願いいたします。山崎つぐるバカ強えわ。じゃ、バイバイ。